最高性能の量産機 RGM96X ジェスタ。ジェスタは小説及びアニメ「機動戦士ガンダムユニコーン」と映画「機動戦士ガンダムナラティブ」に登場するアナハイムエレクトロニクスがジェガンの上位種として開発した機体です。 UC 計画の一環でユニコーンガンダムのサポート役として開発されたため、量産機でありながらかなりの高性能モビルスーツとなっています。全12機がラーカイラムに配備され、トライスターなどによって運用されました。今回はそんなジェスタについて解説させていただきます。ロンドベルのトライスター、実戦で証明しない限り名声なぞ砂上の楼閣だ。宇宙世紀0093に繰り広げられた地球連邦軍とシャアが率いるネオジオン軍による第2次ネオジオン構想終結後、地球連邦軍は宇宙世紀100へ向けてある軍事計画を推進します。この背景には長らく地球軍の脅威として立ちはだかるジオン、そしてジオニズムを発端として地球圏に根付いたニュータイプ神話を排除したいという思惑がありました。そこでジオン共和国が自治権を放棄する宇宙世紀100をもってニュータイプ思想を一掃することを画策します。こうして始まったのが UC 計画であり、その中核としてアナハイムエレクトロニクスへ開発を委託したのがユニコーンガンダムです。ユニコーンガンダムはニュータイプ殲滅を目的として開発されたモビルスーツで、ニュータイプや強化人間の官能波を察知して発動する NTD システムを搭載しています。システムが起動するとユニコーンはデストロイモードへと変形、機体性能が飛躍的に向上し、ニュータイプを殲滅するアンチサイコマシーンと化します。しかしパイロットや機体への負担が大きいことからデストロイモードは5分が稼働限界とされ、主兵装のビームマグナムの装填数も5発、予備のマガジンを腰部に携行しても15発ほどしかないので、継戦能力に難がありました。そこでユニコーンがニュータイプ兵器相手に最大性能を発揮できるようユニコーンを護衛し、敵機の梅雨払いができる機体の開発が求められます。こうして UC 計画の要として開発されたのがジェスタとなります。ジェスタはユニコーンの随伴機として高いスペックが要求されたため、生産性と拡張性の高い量産機であるジェガンをベースに徹底的な高性能化が図られました。剣部や脚部が重装甲化されたため、見た目から重厚感ある形状になっており、ジェガン系列機とは思えない堅牢さを誇ります。劇中ではジェスタキャノンがガランシェールの爆発に巻き込まれた際、増加装甲を取り付けていない箇所でさえほとんど損傷は見られませんでした。ジェガンと比べると重装甲化した分、機体重量も増加していますが、それを補うため出力や推力が大幅に上がったため、機動力が大きく向上しています。しかしそれでも機体性能はニューガンダムの9割ほどとされているため、いかにワンオフ機として開発されたニューガンダムのスペックが高いかがわかります。ただ量産機としては破格の性能を誇る本機ですが、ユニコーンをニュータイプ専用機との戦闘に集中させるためには、ジェスタがその他の戦力をいかに速やかに制圧できるかが重要になってくるので、当然のことなのかもしれません。頭部にはヘッドギア型の大型マルチセンサー、バイザー内部にはカメラユニットを備えており、敵機を瞬時に捕捉することが可能です。火器類も専用開発されたものを携行しています。まずビームライフルは現実の特殊部隊が携行するライフルに似ていて、重心の先端がサプレッサーのような形状になっているのが特徴的です。速射性に優れ、マシンガンのような連射モードへの切り替えも可能となっています。なおビームライフルのエネルギーパックは右前腕部に3機備えることができます。ビームサーベルは左前腕部のサーベルラックに1機装備されています。外形こそジェガンと同じ規格品ですが、ビーム刃の最大出力が向上しています。他にはジェガンのような半固定式のバルカンポッドシステム、腰部のハンドグレネード、シールドに連装ミサイルランチャーを装備しています。ジェスタのシールドは機体背部のバックパックにアームユニットを介して接続されており、シールドが腕の可動域を阻害しないよう工夫されています。バックパックは完全に新規で開発されたので、スラスター総数は2機とシンプルながらユニコーンに追従できるほどの推力を獲得しました。また機能拡張性も高く、オプションパーツを創設することで様々な用途に対応することが可能です。ジェスタは開発された全12機が評価試験という名目のもとラーカイラムに配備されました。特にガンダムユニコーンでは
パイロットとしてロンドベルのエースパイロットチームトライスターのナイジェル・ギャレット、ダリル・マッギネス、ワッツ・ステップニーが活躍します。3人はもともと UC 計画でユニコーンシリーズのテストパイロットになるはずでしたが、計画が中断されたためジェスタの評価試験に加わることになりました。操縦技術はもちろん小隊連携の能力は群を抜いており、ジオン軍残党のパイロットに黒い3連星を想起させるほどです。3人とも艦長であるブライト・ノアを信頼しており、直接計画の真意を告げられずとも作戦行動に徹しています。またビスト財団に艦を私物化された際には黒服相手にブライトを艦長として立てるシーンも見られました。艦長の判断は正しかったってことさ。ジェスタは作中ダカール襲撃の際に初登場しました。その後ジオン残党軍によるトリントン基地襲撃にも駆けつけ、ザク1スナイパータイプを撃破しています。その後はガルダへのユニコーン輸送の際にワッツ機がユニコーンの踏み台にされて落下したり、ガランシェールを追って宇宙へ上がった時は罠にかかり自爆に巻き込まれるなど、あまり活躍は見られませんでした。しかし最終局面にてロンドベルがシャイアン基地の捜索を行った際にはその高性能っぷりを発揮し、基地に配備されていたグスタフカールやゼータプラスを圧倒する活躍を見せています。なお小説版ではラーカイラムの公開目的がジェスタの評価試験に限定されており、艦載機が全てジェスタに入れ替えられていました。最終決戦にも駆けつけてバナージと共に戦うなど出番が多くなっていますが、ワッツがローゼンズールと交戦の末に戦死してしまっており、アニメ版と異なるところが見受けられます。ジェスタはその拡張性の高さからいくつかの派生機が存在します。まずジェスタキャノンです。名前の通り援護射撃を想定した重装仕様ですが、総合的な火力向上によって前線での運用にも対応できます。 OS システムも重装化に合わせてバージョンアップされていて、戦況に応じた武器選定をシステム側で行うことが可能です。増加装甲パーツも取り付けられていますが、ジェスタは元から対弾性能が高いため機体重量を考慮した最低限のものになっています。それでも拡張装備を含めて機体重量が 60% 増加していますが、重量の割にはジェガン D 型と大差ない速度で動くことができます。また状況に応じてパージできるので柔軟な運用が可能です。武装面ではまずビームライフルはジェスタと同型のものに照準装置とグレネードランチャーが増設されています。ビームサーベルは左前腕部に増加装甲が追加されたので使用できなくなったため、必要に応じてヨーブラックをハンドグレネードではなくサーベルラックに換装して搭載します。またハンドグレネードは腰部だけではなく両脚部にも増設されました。さらに右肩にはビームキャノン、左肩には4連マルチランチャーを装備。ビームキャノンはジェネレーター直結型の大出力ビーム砲で、単装型にすることで一定時間の連続発射が可能です。マルチランチャーは閃光弾のような特殊弾も装填可能で、破壊力のある弾と合わせて使い分けることができます。なお剣部のキャノンパックの方も戦闘中にパージが可能なので、弾を撃ち尽くした後もデッドウェイトになることはありません。劇中では宇宙に上がった後、ワッツ機がこの仕様に換装していましたが、 HGUC ジェスタキャノンの説明書によると、予備も含めて5機分のキャノン用オプションパーツがラーカイラムに搬入されたとされています。初陣ではガランシェールの自爆に巻き込まれるもびくともしない堅牢さを見せつけています。その後シャイアン基地捜索の際は飛び立とうとするゼータプラスを上から踏みつけて落とすなど、少ない登場ながらインパクトのある機体となっていました。悪いが踏み台にさせてもらうぜ。次にジェスタシェザール隊仕様です。こちらは機動戦士ガンダムナラティブに登場した機体で、ユニコーンガンダム3号機フェネックスの捕獲作戦を行うシェザール隊に配備されました。機体頭部にはスコープ型のセンサー強化ユニットを新たに装備しています。シェザール隊隊長イアゴ・ハーカナの A 班装備を筆頭に全6機が登場し、小隊ごとの役割に応じてバックパックの換装が行われていました。作中では高機動型のバックパックと大型ブースターユニットを装備してフェネクス追撃を目的とした A タイプ、メガビームランチャーを装備したスナイパー仕様の B タイプ、そしてフェネクス捕獲用装備のキャプチャーガンを携行した C タイプ、
という3種の機体が登場しています。作中では機体の性質的には高性能機のはずが、フェネクスの人知を超えた性能やセカンドネオジオングの機体ジャックに苦戦する姿が描かれていたため、その高性能ぶりを生かす場面は見られませんでした。機動戦士ガンダムユニコーン2が映像化された暁には、きっとクシャトリアに前線したスタークジェガンのようなかっこいい姿を見せてくれると信じたいところです。続いてジェスタ EWAC タイプです。本機は小説版のみに登場した機体となります。EWAC は早期警戒を意味しており、先行して偵察を行うことが目的とされていて、アニメ版では似たような役割を持つジェガン EWAC が登場していました。両肩に頭まで覆う巨大な電子戦ユニットを装備して、両腕に大型の観測機器をマウントしていると小説内で描かれているため、本機もジェガン EWAC タイプと似たようなデザインになるかと思われます。小説版ではダカール襲撃の際に出撃し、ラーカイラムへ戦場の様子を送信していました。なお、ウィキペディアでは UC モビルスーツバリエーションとしてデザインされたという記述がありますが、ほぼ全てのモビルスーツが網羅されている書籍機動戦士ガンダムモビルスーツ大全集では未だデザインが載っていないので、まだ公式からは正式な設定画が出ていないと思われます。余談ですが、トライスターのナイジェルの声優中村雄一氏はガンダム00でグラハム・エーカーを演じておられますが、ナイジェルとグラハムを比較すると2人とも金髪、年齢が27歳、階級が大尉、部下の名前がダリルと非常に共通点が多くなっています。また機動戦士ガンダムサンダーボルトで同じく中村氏が務めるイオ・フレミングも金髪で、ライバルの名前がダリルと共通点が見られました。中村氏はダリルと金髪には浅からぬ因縁があるようです。今回はこれで以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。